こんにちは。食事で結果を出す専門家、柏原幸男です。皆さんは朝起きた時お腹空いてますか？そうですね、今朝お腹が空いてないという方が圧倒的に多くてですね、私はこれを見ていて、ああ残念だなと思うわけです。まず朝お腹が空いてない時点で体の機能が落ちてるかもしれないと、ちょっとこう、ね、視点を変えてみていただきたいんですね。本当に健康的な状態って朝起きた時お腹がグーッとなってお腹空いたっていう、そんな状態なわけですよ。で、本来であれば、まあ、夜何時に食べるかにもよると思いますが、遅めの時間に例えば9時とか10時に食べたとしても、朝6時7時って言ったらだいぶ時間ありますよね。夜中の12時に食べたとしても、朝の7時だったら7時間、7時間あるわけです。その時間経っていて、お腹が空いてないという時点で胃があまりちゃんと機能していないということなわけですね。で、そうですね、朝は排泄の時間だから食べない方がいいっていう話は、まあ、持たれてて食べたくない人にとっては、まあ、楽ですし、朝めんどくさいですので、そういったところからは受け入れられやすいんだなって思うんです。朝ちゃんと食べてくださいって言われる方がめんどくさいですよね。いろいろ朝からやんなきゃいけないって、まあ、世の中今流行る考え方は楽な方が、まあ、流行るなというところで、もうお食事って若干毎回ちゃんとするってめんどくささも伴うわけで、それをちゃんとやれるかどうかというところではあるんですが、まず朝お腹が空いている状態は胃腸が元気で健康的でちゃんとこう活動してるから起こってくるという状態なわけです。で、この朝ちゃんと胃腸が動く状態にするということが体の改善のポイントで、朝食欲がないのに無理やり食べると、これはさらにもたれたりだるくなったり眠くなったり、もう朝午前中調子が悪いってなる人がすごく多いんです。ですね、食欲がないところに無理に食べる必要はないんですが、食欲がない状態であることがかなり問題でありますと。で、その問題を解決して朝食欲がある状態を作ってから朝ごはん食べましょうよというところが、まあ、そもそもの朝ごはんについてというところで、なぜ朝食欲がないのか、もたれやすいのか、胃の機能が落ちてしまうのかというところについて、次の動画でご説明したいと思います。朝お腹が空かないあなたはぜひ見てください。はい、それでは次の動画ご覧くださいね。チャンネル登録はこちらです。